皆さんこんにちは、ナイステです。元気ですか？今私は妙高にいるんですけど、新潟県の妙高市にいるんですが、今日は最後の日です。はい、前回の動画はまだ見てない方はぜひ見てみてください。妙高は本当に素敵です。はい、で今日は最後の日で、今日はもう東京に帰るんですけど、今日もね面白いところに行きます。はい、初めての動画で、缶釣りというもの、調味料について話したんですけど、今日はなんとその缶釣りを作っているところ、工場にお邪魔します。はい、すごく楽しみです。この妙高シリーズの一つ目の動画に出ていた缶釣りジェラートはとても美味しかったので、今日ね行くところ、缶釣りの工場はすごく楽しみです。なんか多分売店があると思うので、まああったらね、缶釣りもちょっと買ってみたいと思います。すごく気になります。辛いものが好きなので楽しみです。皆さんは辛いものが好きですか？じゃあということで、今朝ごはんを食べに行って、その後は出発します。行きましょう。妙高市で新井リゾートに泊まってました。前回の動画はちょうど新井リゾートについてなんですけど、まだ見てない方はぜひ見て参考にしてください。前日と違って今日は晴れてきました。とっても嬉しいです。そのおかげで景色はさらに綺麗になりました。この山の景色はすごくないですか？感動させられます。こういう景色は本当に大好きです。よし、缶釣り工場に着きました。皆さん看板見てください。かの文字はなんか不思議じゃないですか？パッと見たら最初ノーとして読んじゃいましたね。でも缶釣りだからノーであるわけないと思って、すごい頭の中でこんがらがってました。これはかのもう一つの書き方ですか？じゃあ中に入りましょう。1階は売店になっています。缶釣りの商品だとかいろんなお土産だとか、このシリーズの一つ目の動画で食べた妙高の名物の発酵食品ジェラットもあります。ところで缶釣りは何だかというと、新潟県妙高市に伝わる唐辛子を発酵させた辛い調味料です。妙高地方では必ず家に常備していると言われるほど身近なものらしいですね。そして昔は多くの家庭で作られていたらしいです。伝統的なものですね。ワクワクです。伝統的なものとても大好きです。私2階から工場自体を見れます。中には入れないんですけど、でも2階から様子も見れて、そして2階にある作業現場からの写真も見れます。そしてね、皆さん缶釣りの作り方もとっても興味深いです。まずはね、3年かけて作ってるんですけど、1年目の時にとっても興味深い作業があります。それは雪さらしです。まずは秋に唐辛子を塩漬けにするらしいんですね。そして冬になると寒くなったら雪さらしするらしいんですね。だいたい3日4日間するんですけど、その期間中に唐辛子がサンドイッチの状態になることもあるらしいんですね。雪に埋もれます。たまに1メートルまでも行くらしいんですね。だから回収するのはめっちゃ大変ですね。本当にすごい作業だと思いました。大変そう。もうでも感動させられます。すごい。そして唐辛子を掘り出したら洗浄して戻し込みの工程に入るらしいんですね。で、何のためにそれをやるかというと、唐辛子の強いアクを有機が吸い取るらしいんですね。塩抜き効果にもなりますし、辛みも柔らかくなるらしいんですね。とっても興味深いですね。そして今から缶釣り餅を食べさせていただきます。とっても楽しみです。皆さん今缶釣りの工場にいるんですけど、でここで缶釣りの作り方とかについていろいろ聞いて、で今は缶釣りのお餅、お餅、缶釣りを醤油に溶かしたものを塗ってるらしいです。食べてみたいと思いますね。どう思いますか？辛いですか？え、辛い。ピリ辛？ピリ辛。なんか今のところ全然辛く見えないんですけどね。すごくちょっとワクワクしながら食べてみましょう。ドキドキ。ドキドキ。いただきます。いただきます。
うん、美味しい。美味しい。外はカリカリですね。このカリカリいいですね。外カリ、中もち。そう。なんか甘辛いですね。甘辛い。少しだけピリ辛。うん、なんか全然辛いもの苦手の人も全然食べれるんですね。美味しいです。うん、食べやすい。おいしい。私は餅大好きですよ。餅はこの餅の食感、うん、でなんかこういうタレもね初めてだからすごい新鮮で、新鮮、不思議で、なんか美味しい。もっと早く食べた方が良かった。出会いたかったですね、子供の時に、ね、うん、まあ、私は子供の時は無理なんですけど、もっと早く新潟に行けばよかった。見起こし美味しいです。本当に甘くて食べやすくて、うん、子供が感じる好きになるきっかけになると思います。そうですよね。なんかおいはあの子供たちが今缶ずりについてなんか番組とか説明を聞いてるんですけど、その後はなんかこの餅を食べるらしいんですね。うん、素敵。素敵、本当に美味しい。うん、本当に。なんかもうどんどん食べちゃいそう、やみつきになる。美味しいんですよ。これなんでこんなにカリカリになるんですか。一度お餅を油で揚げてるんです。あー、うん、揚げてる。食べ歩きとかにしてもすっごい人気が出そうね。確かに美味しい。あと皆さん、カキピ、カキピ、あの缶ずり味のカキピがあるらしいんですよ。へー、面白いですね。でも色は普通ですね、うん、味はどうなんでしょうね。またドキドキですね。ね、じゃあいただきます。いただきます。気をつけながらなんか一個ずつ食らわない、攻撃されないように。おいしい。全然攻撃はされなかったですね。なんかそのまろやかな唐辛子味って感じですね、うん、食べやすいです、うん、なんか普通のカキピより私はこれ血の方が好きかもしれない。カキピってあまり私食べないんですね。あ、そうなんですか、うん、もうこれは全然いけそう。なんかちょっとピリ辛なんだけど、なんかちょっとまろやかなピリ辛、うん、なんかね食べやすい、うん、ビールにめっちゃいいと思う。あ、そういいですね。今欲しいですね、ここにね、うん、缶ずりビールがあればね。いいかもしれない。ないんですよね。ない、うん、ないかな、ないかな。クラフトビールとか美味しい。美味しい。皆さん、東京に戻りました。はい、あの缶ずり工場の後であの感想とかをね、あの言う時間はあまりなかったので、もう早速出発して、であのもう電車の時間だったので、はい、あの感想を取れなかったので、東京に戻ってから取ろうかなと思って、はい今になっています。缶ずり工場も妙子自体もすごく気に入っていて、の天気はそこまで良くなかったんですけど、でも景色はね、それでもすごく綺麗で、雰囲気はすごく良かったんですね。なんか大自然の中にいる感じ、まあ実際にそうなんですけど、こうやってあの大自然の中にいるのはもう本当にすごく気持ちいいんですよ。はい、もう少し痛かったんです。すごく良かったです。そして缶ずり工場も結構感動しました。こうやってね、あの雪の中でこうやってあの唐辛子をつけるのはなんかすごいなと思いました。うん、雪だから冬なのですごく寒そうなんですけど、でもそれでもね、まあ雪につける必要があるから、まあ人力でやるので、うん、なんか人の努力、人の苦労を感じさせられるんですね。うん、で私もあの缶ずりを買ってみたので、今度使ってみたいと思います。あともう一つ気に入ったのは妙子のお米です。はい、あの妙子に行った時に妙子さんの、お米食べてみて、うん、
とっても美味しかったです。で、妙子さんのお米って人気じゃないですか。まあ、新潟も全体であのお米で有名だと思うんですけど、妙子市もそうなんですが、はい、あの実はおむすびチャンネルはあの妙子市と提携していて、あの妙子市のふるさと納税 の、 あの返礼品とコラボしています。おむすびチャンネルは私が携わっているデジタルメンバーシッププラットフォームです。はい、前もおむすびチャンネルについてあの動画を出したことあるんですけど、見たことあるあの方いると思いますが、もしあのおむすびチャンネルについて何も知らない方がいれば、ぜひ概要欄をチェックしてください。そしておむすびチャンネルは地方創生に興味があって、それに力を入れようとしています。今は地方創生に関するいくつかの取り組みをしているんですけど、その中の一つは地方のふるさと納税を盛り上げるために返礼品とのコラボです。そしてもっと具体的に言うと、今は新潟県妙高市と宮崎県高原町と企画を進めています。あの興味ある方はあのどういう、コラボレーション、どういう返礼品があるかは、あとそれ以外にどういう取り組みがあるか、気になる方はぜひ概要欄にあるリンクを、押して読んでみてください。それに関する記事を載せておきます。はい、そして妙子の話に戻ると、妙子市はとても気に入っていて、また行きたいと思います。そしてあのスキーでね、とても有名なところなので、スキーもあのできればなって思います。皆さんは妙高行ったことありますか？もしまだ行ったことないのであれば、ぜひ行ってみてください。冬でも夏でも春でも秋でも楽しめるところなので、はい、ぜひぜひ機会があれば行ってみてください。ということで、今日の動画はここまでになります。最後まで見ていただいてありがとうございました。動画少しでも気に入ったら高評価とチャンネル登録お願いします。じゃあまた会いましょう。いい一日になりますように。